スマホのアプリでこの席からコーヒーを注文するとロボットがここまで持ってきてくれます。こちらのカフェでは専用のアプリから注文すると配達ロボットが客にコーヒーを届ける実験を始めました。客は注文のために並ぶ必要がなく、支払いもアプリの中で完了します。店側は注文を取ったりレジの業務が必要ないため人手を少なくできます。年明けからはビルの高層階の企業にロボットが直接配達に行く実験も始めます。後輩としてはそれがありがたいですねコーヒーたくさん買ってきてってなった時に、あ、いやマシンがあるんで頼んどきます。こうしたサービスは国内で初めてだということです。